まあ、たくさんの方にご参加いただいたチャリティーオークションですが、本日のオークションの総額発表いたします。58,200円ということで、たくさんの皆様ご協力いただきありがとうございました。なお冒頭にもお伝えしましたが、本日のオークションの売り上げお預かりいただきました募金は、名古屋トヨペットから中日新聞社会事業団の年末助け合い運動及び中部全員銀行を通じて東海地方の福祉事業などに役立てられます。チャリティーへの多大なるご協力、誠にありがとうございました。さあ、楽しい時間もあっという間に15時半ということで、そろそろ終了の時間になりましたが、今日のイベントいかがでしたでしょうか。それぞれ感想をお願いします。まずは川西選手から。なくてすいませんまあでもこうやって僕らまた1月12日からラグビートップリーグ開幕しますので、まあ、2015年で、まあ前回南アフリカに勝ってラグビーブームが来たんですけども、今回もまた大チャンスが来ているので、僕ら体張って命がけでプレーして、一人でも多くの方々に、感動を与えたいと思うので、ぜひ皆さんお力添えをよろしくお願いします。はい、今日は本当にありがとうございました。本当に先ほどのオークションでは本当に盛り上がって、すごくなんですね、僕自身も興奮しました本当に試合では本当に今回のオークション以上の盛り上がりを皆さんにお届けできるように、次は本当プレイヤーとして試合頑張りたいと思いますので、ぜひ見に来てください。今日はありがとうございました。ありがとうございます。ユウスケ選手、そして川西智成選手でした。皆様、最後に盛大な拍手をお送りください。